こんにちは、ハセンです。先日は東京も初雪でした。交通機関にね、影響は出ますけれども、やっぱり冬に一度は雪が降ってほしいなと思ってしまいます。そんな寒い日にぴったりの温泉豆腐のご紹介です。佐賀の平川屋さんの温泉豆腐です。夫の実家の佐賀からいただきました。右から、お豆腐と、それからお豆腐を茹でる温泉水に近いお水と、それから専用のごまだれです。普通の湯豆腐とはちょっと違うので、こちらにね、いただき方が書いてあります。まずはこちらの、お豆腐をカットするんですけれども、割と小さめにカットします。8等分にカットしました。2丁分を、お鍋に入れて、そしてこちらの、温泉水に煮たお水を入れていきます。ここから火を入れていきます。特製のごまだれでいただきます。左は私がオリジナルで作ったタレです。左が、ごまだれで、右は私が作った中華だれです。最近ハマっているお酒、ラフロイグのソーダ割りと一緒にいただきます。いただきます。こちらはラフロイグのソーダ割りなんですが、ちょっとね、スモーキーなウイスキーです。まずは特製のごまだれで温泉豆腐をいただきたいと思います。見てください、周りがね、もう溶けてトロットロで、中もね、ふわふわのトロトロでね、もう本当本当に美味しいお豆腐なんです。私がこちらの温泉豆腐に出会ったのは、佐賀の嬉野温泉の温泉宿に行った時なんですけど、朝食でこちらの温泉豆腐が出てきたんですね。それで今まで食べた湯豆腐と本当に全然違って感激したんです。もうこれはね、いくらでも食べれるぐらい本当に美味しいんですよ。でお豆腐がね、嫌いな方も一度食べてほしいなって思います。お
豆腐が溶け出しているので、スープが豆乳みたいになっていて、後でね、豆乳鍋なんかもできちゃいます。私たちは夜はね、ちょっとシンプルな、食事にしているので、今回はお豆腐だけをいただきました。今日はお食事前にお風呂に入ったので、パジャマ姿で失礼しています。最近ナンバーアイの、ゴートというね、新曲のミュージックビデオにハマっています。ナンバーアイというグループは、もともとキンプリの神宮寺くんと、平野くんと、岸くんの3人の新しいグループなんですけれども、もうダンスも歌もすっごくかっこよくって、コンサートに行ってみたいなって思ってるんですが、ファンクラブにね入らないとチケットが取れないので、ファンクラブに入るかどうかを迷っている今日この頃です。ということで、今回は佐賀の温泉豆腐をご紹介いたしました。ぜひね、佐賀に行く機会がある方は、召し上がってみてほしいですし、お取り寄せもできるので、ぜひ召し上がってみてください。この後ゆっくりいただきます。